どうなった？皆さん、熊本の夏は和弱で決まりですよ。はい、OK です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。無事初日の出を終え、その週末、2人はある人たちと待ち合わせ。はるみちゃん、奥様、お久しぶりです。するな。変するな。